大賀さんの視点では問題は消えている。あるいは価値が見えないくらいに小さい、そうなった、と言うべきなのか。それは継承権を失った以前に無関係だ。それが、何かの、プライバシーの侵害、を目論むときそこにある自身のプライバシーも危機。弁護士の前に、無職となった存在が駆け込む。私はあの会社の正当な次期社長、だったのに、それを汚い契約で失脚させられた。懸念は、人間的な視点では少し。王の権威の決定を覆したことがある、という事実はこの時。この妄言に何かの真実の気配を与えている。その妄言に踏み込み調査し、おそらくは余計なストレスを発生させた結果、単に業績が悪くクビになった、と、その事実にぶつかっても、相手はその調査費用さえ払えないのだ。そして彼はまた、次の、いい人、を探す。